ビールの二度継ぎをついでいきますね。二度継ぎはまずは一度継ぎを作っていきます。今日のゲストビールはソラチ1984というビールですね。原材料ソラチエースという香りのいいホップを使っているビールです。今途中なんですけれども、一度継ぎ泡の部分ちょっと見ていただいて、泡小さい丸い粒なの分かりますか。このシュワシュワっと弾けるような泡の部分を二度継ぎは2回目でクリーミーな泡に入れ替えていきます。そうすると今度は目で見からないぐらいきめの細かい泡の二度継ぎになります。ソラチ1984はレモングラスやヒノキの香りを感じるような爽やかなビールですので、二度継ぎにすることでより一層泡も柔らかく飲みやすいですね。はい、どうぞ。どっつぎです。